皆さん、こんにちは。三浦陸大全、パート6です。陸流誕生、日本ペアを変えた、相性の奇跡。前回のパート5では、2019年のペア教室で、三浦陸選手と木原龍一選手が出会い、初めて組んだ瞬間から、互いに、この人しかいないと感じるほどの相性を見せていたことを、たどりました。今回は、その出会いが本物になっていく過程、陸流誕生から北京オリンピック前夜までを見ていきます。出会いが運命でも、そこから先は努力が必要です。しかも、陸流が本格的に歩み出した時期は、世界全体が大きく揺れたコロナ禍と重なっていました。練習環境も不安定。海外拠点での生活も簡単ではない。それでも二人は、そこで立ち止まりませんでした。むしろ、この時期だったからこそ、三浦選手の強さと適応力が際立っていきます。出会っただけで終わらない。本当に強いペアは、苦しい環境の中で本物の信頼を作っていく。その姿が、今回の見どころです。結成直後から見えた急成長の理由とは、コロナ禍の不安定な時期に、陸流が積み上げたものとは、ブルーノマルコット体制で磨かれた強みとは、北京オリンピック直前、三浦陸はどう変わったのか。それでは、短い動画ですが、ゆったりとご覧ください。第1章、会うだけでは勝てない、本物のペアになる時間。出会った瞬間から相性の良さを見せた陸流ですが、当然ながら、それだけで世界で勝てるわけではありません。ペア競技では、技を合わせるだけでなく、日々の練習、会話、修正の積み重ねが必要です。三浦陸選手にとっても、この時期は新しい挑戦の連続だったはずです。年上で経験豊富な木原選手と組むということ。高いレベルの要求に応えながら自分の持ち味も失わないこと。しかも、ただ支えられるだけではなく、自分も相手を支える存在にならなければいけない。それでも三浦選手は、持ち前の吸収力で急速にフィットしていきました。ここに彼女の伸びる選手としての凄さがあります。しかも、結成約3ヶ月後の NHK 杯では、フリー当日の朝、練習がうまくいかず、落ち込む三浦選手を木原選手が朝食に誘ったというエピソードも残っています。その時、木原選手は、スケートの話をあえてせず、どうでもいい話を続けた。この距離感が、陸流らしいんです。技術だけではなく、気持ちの面でも、少しずつ、ペアになっていったことが見えてきます。第2章、コロナ禍でも止まらなかった成長。陸流が歩み出した時期は、ちょうどコロナ禍と重なりました。世界中の競技が大きな影響を受け、練習も移動も難しくなった時期です。特に海外拠点で戦うペアにとっては簡単な状況ではありませんでした。それでも、二人はそこで流されませんでした。できることを一つずつ積み上げ、小さな目標を持ち続けながら、ペアとしての精度を高めていきました。この時期を耐えたことは、後の大舞台での落ち着きにもつながっていきます。三浦選手は、華やかな舞台で笑顔を見せる一方で、その裏では地味で苦しい積み上げもきちんとやり抜いてきた選手です。ここを知ると、彼女の強さがより立体的に見えてきます。第3章、ブルーノ体制で磨かれた陸流らしさ。陸流の成長を語る上で欠かせないのが、ブルーノ・マルコットコーチの存在です。二人の特性を見抜き、その強みを引き出していく指導の中で、陸流は独自の個性を形にしていきました。スピード感、躍動感、そして見ていて気持ちのいい一体感。陸流の演技には、ただ丁寧なだけではない、化学反応のような勢いがあります。それは、三浦選手の軽やかさと木原選手の安定感が単に足し算ではなく掛け算になっているからでしょう。ブルーノ体制の中でその魅力はどんどん研ぎ澄まされていきました。第4章、日本の希望へ、北京前夜の
育竜。国内外の大会を重ねる中で、育竜は少しずつ日本の希望として見られるようになっていきます。木原選手の経験だけではない、三浦璃来という存在が加わったことで、ペアとしての景色が変わった。そう感じさせる成長ぶりでした。実際、北京オリンピック前のシーズンには、スケートアメリカで銀メダル、NHK 杯で銅メダル、日本人同士のペアとして、史上初めてグランプリシリーズの表彰台に立ち、グランプリファイナル進出まで勝ち取りました。結成からまだ日が浅いペアが、ここまで一気に世界へ近づいた。これはかなり大きな出来事でした。三浦選手自身もこの頃には、ただ若い選手ではなくなっていました。大舞台で戦う覚悟、相手を信じる強さ、自分の役割を果たす責任感。短期間の中で、それらを一気に身につけていった印象があります。北京オリンピックの前夜、育竜はすでに可能性のペアではなく、結果を期待されるペアへと変わっていました。第5章。静かに積み上げたものが大舞台で花開こうとしていた。ここまでを振り返ると、三浦璃来選手の成長はとても象徴的です。出会いのインパクトは大きかった。でも、それ以上に大きかったのは、その後の積み上げでした。苦しい環境でも崩れず、急ぎすぎず、それでいて確実に前へ進んでいく。三浦選手はその中で、育竜の陸として、ただついていくのではなく、ペアの核の一つになっていきました。そして、結成1年目の NHK 杯を終えた後、三浦選手は、木原選手と組めて、本当に良かったですと話していました。この言葉は、すごく大きいです。最初は喋りにくい、怖いと感じていた相手が、短い時間の中で、この人となら進めると思える存在に変わっていた。その変化そのものが、育竜の強さだったのかもしれません。だからこそ、この先に待つ北京の舞台は、偶然の快挙ではありません。静かに、でも、確実に準備されてきた結果だったんです。今回は、育竜誕生から北京オリンピック、前夜まで、三浦璃来選手の急成長をたどりました。ここから先は、いよいよ日本ペアの歴史が、本当に動き出す時間です。次回は、北京オリンピック、そして、その先の世界一へ、三浦璃来選手が歴史を変える人になっていく瞬間を一気に見ていきます。団体メダル、個人入賞、そして世界の頂点。シリーズ前半の大きな山場です。ぜひ次回もご覧ください。いいねとチャンネル登録をいただけると、次回の動画の通知が届きますので、ぜひお願いいたします。また、メンバーシップでは、一般公開前の先行視聴や月1のラッキーカラー占いなどの特典もご用意しています。よかったらメンバーになるから、気軽に覗いてみてください。ご視聴ありがとうございました。